身我都唔識路嘅，咁其實由呢個位上嚟咧，咁咧我啱啱企喺呢個有瓦遮頭嘅地方啦，咁咧就係呢個就係新城道街啦，咁啊就去發掘下睇有咩食。咁而家係落緊雨嘅，咁我係由嗰邊嗰間電器鋪嗰邊行過嚟出嚟啦，睇下有咩食啊！咁咧就一行入嚟嘅時候咧，就已經係有啲人已經企咗喺度就燒嘢食，但係你知我行到腳痛，我肯定唔會食呢啲啦。似乎呢間咧就700幾 yen 咧，就求其有個拉麵食咧，同埋唔係好逼咧，就可能想去試下嘅。咁但係都行下先啦。咁反正咧就太多咧，就眼花撩亂啦。反正咁呢度懶係即係好似古舊地方咁樣。咁本書都介紹咧，都係其實好耐以前都已經有呢條街係俾嗰啲工人咧喺度食午餐啊、食晚餐嘅時候，即係呢條街已經開咗好耐。呢度即係別有洞天，哇！咁多嘢食，真係好彩走過嚟呢度食。呢啲睇落去都係好似好耐歷史咁樣。咁企喺度嗰啲肯定唔食嘅啦，但係就好明顯好多本地人好支持嘅。其實真係都幾多嘢嘅，太過眼花撩亂添。嗱，你寫明喺新梅田食道街啦。咁始終都係拉麵係容易叫啲嘅。咁咧就都係行翻去入呢間食麵啦。咁呢度都係800幾嘅。啲料都好足嘅。咁咧佢呢個樽咧，以前有啲乾蒜啦，咁同埋有啲酸菜啦，同埋你入到嚟呢度咧就聞到大蒜味。周圍環境好舊式嘅。
冇記錯咧，呢度就係叫做鴨洲啦。咁我架單車啦，呢度好多鋪頭都係即係食啲懷石料理啊啲咁樣。咁好多人都係喺度放狗啊，同埋就咁落緊雨咁都坐咗喺度。咁兩旁咧都有啲，因為而家落緊雨啊，係啦，所以我就匿喺度去影嘅。今日原本想走好遠，但係都走唔到。而家睇下個行程會點樣。朝頭早就係食完早餐，諗住去南山嘅。咁但係行去另外一邊搭車嘅時候咧，咁呢個黑門市場咧就都好旺嘅。都冇時間琴日去嗰個京都嗰個市場啦。咁呢度就一朝早啦，咁啊而家啲人喺度生湯，好似啲絲鵪嗰啲咁嘅嘢。烏尼嚟㗎，海膽啊！海膽啊？係啊。哦。
都係好多人喺度，即係都好攰嘅啦。朝頭早嗰個活動。咁呢只就係佢頭先講啊，我開頭見佢擺個殼裏面，我以為係嗰啲絲鵪嚟添。咁而家佢生開啲海膽。
こののライン。嵐山温泉です。しばらくの間、左側です。途中で右側に景色変わります。それだけご案内いたします。しばらくは左側です。また車内では観光記念に記念撮影を出しております。お気軽に来られまして、出来上がりをご覧になられましてからお買い求めください。左側のお客様、お座りください。はい、じゃあこっち見て、聞いてある方こっち見て、こっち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 。はい、じゃあいくよ。はい、チーズ。はい、バッティングセットございます。押してもらってもいいですか？時間がありました。それも。はい、はい、すみません。仕上がりました。お持ちください。ちょっともう上の方で。はい、ありがとうございます。はい、チーズ。はい、バッティングセットございます。乗車記念のお写真、10枚残りしております。いかがですか？いかがですか？ちょっとご移動ください。はい。ご覧ください。ご乗車のお客様、足元ご覧くださいね。足元つけてますので、流れる川ご覧いただければ。右側ドア開きます。電車が短くなってますので、降りないようにしてください。北京駅です。右側のドア開きます。はい、通常時間短くなってます。はい、ご乗車のお客様いらっしゃいませ。発車いたします。
では閉まります。ご注意ください。発車いたします。右はこれより景色終点までずっと右側です。右手側と保護側で2番目に深いところです。水深が10メートル以上あります。まだ咲いたばかりですので、これぐらいの雨でしたら散ることはないと思います。去年よりちょっと遅いんです。去年の今頃はもうほとんど散りかけてたんですが、ちょっと今年遅いですね。終点トロッコ亀岡です。折り返しご乗車の方、82号40分の発車になります。お忘れ物なさいませんよう、特に傘などお忘れになりませんように。
い世界の中に一つだけ大きな岩があります。幻左手前方に国境があります。現在の JR 相模線保津峡行きです。国境の上がホームになります。在这里下班，为什么他要停下呢吗？自動車の方、右側が不要呀。桜ですね。就是我们坐火车时候。はい、よろしいですか。それでは発車いたします。では閉まります。宿泊できません。12歳以下の方。また中が見れるとこがあると思いますが、ここテレビがないって聞いてるんですけどね、部屋の中に。
就怀疑我。Satu lagi gua mau foto. Ya, không ra đâu.ちょっと宮城県探してみようかなと思って。バロチックだったら買えるのかな。そうだよ、これってこうやってมองどれそれ違うんかんかカメラはいいね撮る人とモデル違うけんモデルまず十分あるそこ目の付けどころがもう芸術家やちょっと待って俺がそう思ってたないけんいやそれはヘボやそれはちょっと基準下げすぎや形から入るやん。这个这儿的。ちょっとおしゃれだね。เข้ามาเรื่องไหนฮะ
だ